3枚目が先頭が外から一気に来たウィングザムーンが差し切るウィングザムーン。そして粘った2着にサンライズメジャーか。時計は3カの33秒2という時計でした。さあ東京競馬場日本ダービーの出走馬に対して騎乗命令がかかりました。国一と3馬連の時近づいています。江戸の声だけ誰よりもボールを蹴って